クマソの国だ。女、すまぬ。狩りをするとは熊祖の女は勇敢だな。私は出雲の商人でオグナという者だ。旅に出たまま行方のわからぬ兄を探して旅を続けているところだ。薬草が生えているところを知っている。我慢できるか。ああ、私の名はカジカ。カジカ。あの鳥は。熊祖の国の守り神で火の鳥だ。火の鳥。火の山に住み永遠の命を持つ鳥。あの鳥の生き血を飲んだ者は決して死なない体になると言われている。だが欲しがっても無駄。手に入れようとすれば身を焦がすだけ。今まで命を落とした人は数知れない。これでよし。とんだ災難であったの、旅の人。兄ちゃん。兄ちゃん。わしは熊祖の王さ、川上武だ。川上武。この男が川上武。わしの顔に何か。あ、いえ。傷が癒えるまで遠慮なく養生するがよい。申し上げます。ただいま隣国の使いの者が信書を持ってまいりました。大和に対抗するため九州の66の部族が今結束を固めているのさ。兄者が中心になってね。さあ食べないか。かたじけない。
食べさせよう。すまない。マジか。伊万里、あまりよそ者と親しくするんじゃないぞ。俺とお前は許嫁同士じゃないか。そう邪険にするな。カジカ、おかげさまでだいぶ良くなりました。そうか、熊祖伝統の技比べだ。熊祖の男たちは昔からこうやって勇敢さを競ってきた。次はあいつと勝負がしたい。あのよそ者とな。もちろん受けてくれるだろうな。しかしどうした、おじけづいたのか。俺の挑戦が受けられないのか。ひまり、オグナは怪我をしているんだぞ。よし、相手になろう。オグナ、この勝負に限り命綱はなしだ。負けた方は地上に真っ逆さまだ。よし、言う通りにしよう。気に入ったぜ、青二歳。行くぜ。おらぁ、オグナ、しっかり。せっかく治りかけていたのに、私が治るまでちゃんと手当てしてやるからな。
男勝りのお前がのう。近頃富に美しくなったのう。兄のわしもドキドキするくらいだ。用がないなら行けよ。ところで梶賀、オグナの傷の具合はどうだ。もうほとんど治ってる。今日明日にも包帯が取れるはずだ。そうか。立ち居振る舞いといい、この前の戦いぶりといい、根っからの商人とは思えぬ。何かよほど深いわけがあったのだろう。もし小倉にその気があるのなら、ずっとこの熊曽にいてもらっていいのだぞ。永久にな。それじゃあ兄ちゃん。見たところなかなかいい男だ。商人にしておくのはもったいない。あのような男が弟になればわしも心強い。兄ちゃん。兄者が言ってた。一月後九州の部族が一斉に兵を挙げて大和へ向かうって。大和に。オグナに熊曽の兵を率いてほしいって。そして帰ってきたら祝言を挙げてもいいって。お願いだオグナ、熊曽の男になってくれ。カジカ、熊曽の男になってくれ。もう離さない。もう絶対私のもの。カジカ。私好き、嫌い。好きさ、カジカ。私も初めて会った時から。私もだ。私はお前が好きだ。お前のためなら何でもする。お願い、熊曽の人間になってくれ。ダメだ、ダメだ。オグナ、川上武を討つのじゃ。大和に逆らう者どもにその行く末を見せつけてやるのじゃ。このままカジカを失いたくない。しかし私は大和を裏切ることはできない。どうしたらいいのだ。どうしたら。カジカ、火の鳥。
笛を聞かせて。永遠の命を持つという火の鳥よ、お前にとって私の悩みなど取るに足らぬものだろう。私は今大和の国や父や兄たち、何もかも忘れて熊襲の人間になろうとしている。このままだと私は熊襲に居ついてしまう。私は熊襲を愛しているし、カジカも好きだ。みんな好きなんだ。火の鳥よ、教えてくれ。お前ならどうするのだ。火の山と反対の方角に飛んでいく。あっちは日の出の方角。日の出の方角には大和がある。大和へ帰れということか。大和へ。その王子、オグナがいただいた。ヤマト、やはりそうだったのか。そうではないかと睨んでおったが。それなら、なぜ先にやらなかった。カジカの気持ちを思うと。それで私をヤマトに差し向けようとしたのか。私を試そうとしたのだ。
お前は私の一番大切な兄者を殺した。私と私の国を騙し、そして裏切った。憎い憎い憎いオグナ、私はお前を許さない。だが私はお前をイノシシやノギツネのように駆り出したくはない。お前はヤマトの王子なのだから、私がただ一人愛した男なのだから。さあオグナ、出てくるがいい。勇士として戦って死ぬがいい。さあオグナ。あれは火の鳥。オグナ、今のうちに逃げるのです。東へ、ヤマトへ向かって。なぜだ、なぜ私を助ける。あなたには生きて果たすべき役目があるのです。ここで死んではなりません。さあ早く。もうよい、みんな村へ帰れ。しかしカジカ様、あとは私が一人で追う。あの男の首を切り、兄者の恨みを晴らしてくる。申し上げます、オグナ様がただいまクマソよりお戻りになられました。オグナ。ただいま戻りました兄上。父上の命に従い、クマソの王さ川上武尊の命確かに奪ってまいりました。これが証拠の勾玉です。
父上はどこです？一刻も早くお目にかかりたい。父上は見まかられた。ちょうど一ヶ月前のことだ。突然病に倒れられてな。すでに密葬を済ませ、今墓所の仕上げを急いでいるところだ。父上が亡くなられた。そんな、せめて今日まで長らえていただきたかった。川上健を討ち無事帰りましたとご報告すれば、どんなにか喜んでくださったろうに。父上が何がおかしいのです？父上がお喜びになどなるものか。父上はお前が生きて帰らぬことを望んで熊祖へ行かせたのだからな。何ですって？父上は昔からお前を疎んじておられたのだ。お前の母はかつてこの大和が征服した一族の娘だ。お前がいつか自分の血に目覚めて大和に歯向かうのではないかと恐れておられたのだ。いっそお前が死んでくれたらと願っておられたのだ。バカな、そんな。だからこそ父上はお前をたった一人で熊祖へやったのだ。よもや無事戻ろうなどとはわしらとて夢にも思わなんだわ。しかし川上健を打ってきてくれたとはありがたいことよの。タケル亡き後の熊祖など烏合の衆同然。もはや大和の敵ではないわ。オグナ、その手柄を認めてお前にも役職を与えるぞ。北の蔵の番人などはどうじゃ？何のために、私は一体何のためにはるばる熊祖へ行き川上健を殺してきたのだ。私を殺したい一念でこんな遠くまで来たのだろうな。覚悟はできている。私がしたことを考えれば殺されて当たり前だ。その前にこれを返しておきたい。カジカ、復讐するがいい。
見事な出来栄えだ。これならば父上もさぞやご満足だろう。で、明日の本葬の儀だが、準備に抜かりはないだろうな。は、巡視者はすでに選んだのか。万事滞りなく。巡視者、兄上、兵士や女官を一緒に埋めるのですか。当たり前だ。おじい様の時もそうだったろうが。兄上、聞いてください。巡視なんてそんなバカなしきたりはもうやめてください。バカなしきたりだと。貴様は尊い巡視を愚弄するのか。偉大な帝王が亡くなった。その死を悲しんで何十人もの人間が死を追ってゆく。実に美しい話ではないか。罪もない人々を生贄にするのが何で美しいんですか。黙れ黙れ黙れ。で、巡視者の内訳は。は、合わせて80名選んでございます。女官20名、兵士25名、労役者35名。労役者までも。ひどい目にあったな。今助けてやる。みんなも一緒に逃げよう。オグナ様。父上の葬儀の邪魔をするとは不埒の極み。血は争えぬものよの。あの世で父上に償いをするがいい。オグナ、お前たちを助けたかった。お気の毒に、オグナ様。お小さい頃から他の王子様とは違い、わしらにも優しくしてくださいましたのに。オグナ、この世の名残にお前の笛を聞かせてくれないか。火の鳥。Thank you.
すでに失われた一つの命のためにたくさんの命が失われていく。命の重さが一つ一つ同じだということを人間は学ばねばなりません。オグナよ、それがお前の果たすべき役目なのです。お前たちは永遠に王のおそばで使えるため選ばれた者、残された我々に代わって王をお守りするのが使命。喜んでお供するがよい。やれ。オグナ。カジカ。これでつつがなく王の奔走が終了した。父上もさぞかしお喜びになっておられることだろう。さあ皆の者、今夜は遠慮なくやるがよい。まだ生きていた。オグナ。カジカ、お前も生きているのか。きっと火の鳥の光を浴びたせいね。それじゃ他の連中も生きているかもしれんな。大船様の笛の音だ。お墓の方から聞こえてくる。カジカ、まだ元気か。元気だ、オグナは。ああ、まだまだ頑張れる。1年でも10年でもな。半年になる。兄上、なんとか手を打たねば。村人の中には恐れをののき村を捨てていった者もおりますぞ。きっと殉死者たちの怨念に違いない。いっそ掘り起こして手厚く葬ってやった方が。
バカなことを申すな。こんなことをしたら王の権威に関わ、断じてそのようなことは許さん。オグナ、どうしたカジカ。私死ぬかもしれない。私もだ。もう最後かもしれない。オグナ、怖くない？死ぬのが。怖くない。お前がここに一緒にいるからな。私もよ。私たちは永久に結ばれる。